セットで試合に行くわみんな。全部セット。もうこんだけ全部セット。ヘッドホン普通に持ってたらいいんだよ。ここはですか？そう。素晴らしいと思う。どっかで見たぞそれ。どっかで。あ、これを当たり前じゃないかな。いよいよやる人ってみんなサイドカバー割れてるからやってばっかりです。はい、休みよ。ジャイアンツ優勝記念セールです。ジャイアンツ優勝。説明しますか？全部パウダーコートしてあるので出すよりは安いです。これいくらですか？どれ38。エンジン付きでね500の。ああ。なんかこの喫茶店に飾っててんけど、以前購入した時なんかショーカーやっていう購入したものは実際乗ってない。それいいの。動きゃいいわけじゃない。そういう
イベントとかね、もっとある。これ新品ですか。8000円。これ貼り直して。これ系の部品はないですか、もう。ああ、ない。今日はないです。まだわかんないですよね。まだわからないですよ。ちょっとね、これね、俺もね、張り替えね、まだちょっとまだ。あ、いいよ、やるよ。あははは。ないやつなんだけど、スイッチはボロストリップのやつなんで。これ多分配線分かる。スイッチ付きのやつがあれば、調べてみるかいい。あとでちょっとただスイッチとかくれたら。いくらですか。
いや、今回からずっと。シーっていうやいいよね。シーっていう。ジェットヘルどうですか？5000円でいいです。5000円？ 5000円。ちょっと検討します。本当ですか？